私としては隣人のアコが次第に病気で顔色が悪くなるのが気になっていた。青男は深夜に帰る男で、まともに話すことは少ない。その他の隣人たちは年配であるが、あまり関心を持っていない。ある日、廊下でアコが血を吐いて倒れていた。急いで救急車を呼んで病院まで付き添った。アコの病状はかなり重く、医師から手術の必要性を告げられた。その瞬間、無言であった青男がじっとアコの手を握った。その表情には言葉で言えない何かがあり、私子は初めて青男がアコにどれだけ愛情を持っているのかを理解した。それから私子の隣人感は少しずつ変わっていった。